皆さんこんにちは、ジゴリです。今回は様々なくしゃみみんなに教えたいと思います。早速やっていきたいと思います。これ普通のくしゃみです。次。面白いと思ったらチャンネル登録よろしくお願いします。以上でした。